殺されてくれるターゲットなどいない。最後の最後まで生きようと抵抗してくる。それを封じ、完全に息の根を止めるまでが貴様らの仕事だ。東都閣一択。10年黒組、君もこの世界に身を置く人間なら聞いたことぐらいはあるが、君はこれから転校し、黒組内のターゲットを誰よりも早く殺す。ターゲットはとある事情持ちの女子高生。それ以外のクラスメイトは全員アサシンだ。彼らの素性は君のような訓練を受けたプロから快楽殺人者まで多種多様だ。黒組を制した者には望むだけの報酬が与えられる。金、権力、思うままだ。東都閣、君なら何を望む？何も。余計なことは考えない。私はただ殺すべきを殺すだけ。確認したな。呪い、違います。呪い、気持ち悪いなお前。話はそれだけですか？いや、最も優秀な生徒を留学させるっていうの、あれ嘘だから。俺が独断で一番間違ってる人間を選びました。とかく君のはダメな人生だ。そういうのどうでもいいよ。殺して生かすか、生かして死ぬか、好きな方を選びなさい。それとも生かして生きてみるかな。意味がわからないんだよバカ。この番組はご覧のスポンサーの提供でお送りします。明星学園は
小中高大一貫教育の全寮制、政治家や金持ちの子息が多く、権力者とのコネクションも深い。黒組が全員揃うまで数日かかるだろう。今後の詳細については現地でクライアントからの接触を待て。クライアント？明星学園理事長だ。出席番号1番東都角くん、2番犬飼伊助くん、3番上永光子さん、4番霧ヶ谷ひつぎくん、5番剣持シエナさん、6番佐賀江春樹くん、7番首藤すずさん、8番田目千太郎さん、10番走りにおくん、11番花房すみれ子さん、12番バンバマヒルさん、13番一ノ瀬春さん。春は必ず卒業しますよ。あなたも黒組の人ですか？私は。うわあ！なんだい？ホームルームが始まるぞ。ようこそ10年黒組の諸君。僕は担任のミゾロギアタル。教師になって3年目。担当は生物。クラス担任は初めてだ。よろしくな。どう見ても一般人。どうして気づけなかった？今日から君たちは同じ黒組の仲間だ。僕のことは兄貴だと思って頼りにしてくれ。先生面白い。イスケの嫌いなタイプ。じゃあ自己紹介ね。出席番号2番犬飼いイスケ、イが3つ。先生は若すぎ。男はやっぱり40過ぎてないとねって思います。40じゃおっさんもいいところじゃ。40はおっさんじゃないよ。殺しちゃおうかな。やだ、怒んないでくださいよ。出席番号10番走りニオス、よろしく。先生のことで喧嘩するなよ。じゃあ次は出席番号1番。出席番号1番東都角。東ってあの？マジっすか。都角っていうのはありえないものって意味だ。よく聞かれるから先に言っとく。んじゃ次は出席番号12番。12番？日が暮れたらやります。ん？全部日が暮れたらやります。2回も言わせるの？じゃあ最後は。はい、出席番号13番一ノ瀬春です。仲良くしてください。一ノ瀬春。実は春はお近づきの印にストラップを作ってきました。もらってください。ありがとうっす。いらない、ダサい。今日からみんなの暮らす寮についてなんだが、今のところは仮に出席番号1番の東に寮長を頼んでいいかな。いらねえ、後で処分しとくか。面白い話もいろいろあるんすよ。あっちの校舎の工事中に作業員が次々事故ったとか、地下に古い墓地があったのをそのまま埋めちゃったとか。うち
ここの生徒だから詳しいっすよ。手を組みません？うちが手下になるっすよ。ターゲットは確認できたのか？姉さんじゃないことだけはわかるっしょ。嫌な匂いがしてますもん。同感だ。ターゲットはおそらく一ノ瀬ある。私たちとは匂いが違う。いつでも油断ならんですよ。 GPS か盗聴器かっつーの。いらねっす。捨てるのか？そういった類のものには見えないが。あれ、変だな。捨てたものを拾ったんだから、これは私のものってことでいいよな。さっきいらねえって思ったのにな。あたしもそれいらない。姉さん顔怖い。そっちこそ。伊助は隠す気ないもん。誰よりも先にやり遂げるよ。どうせ13番だろうしね。どうすかね。ありがとう。これすごく嬉しいです。本当？春も嬉しいです。生遺物になれます。生遺物？死んだ尊い人の持ち物のことですよ。構わないけど。本当？よかった。ここはすっごく広いし、おっきいし。東さん足早いんですね。東さん、今夜から寮長さんなんですよね。すごい。春はみんなと勉強して、友達になって、仲良くなって、人生エンジョイするのです。そして必ず、卒業してみせます。それがお前の望みなのか？え？もちろん。春はちょっと事情があって、あまり学校に行けてなかったから、ここに来られて本当嬉しいんです。なんだろうこの匂い。ニオでいいっすよ。とかくいいな。うちもハルと同室がよかったな。ダメだ。え？お前に呼び捨てにされる言われはないだろ。アズマさんと呼べ。いいじゃないっすか。ダメだよ。こいつはなんだろう。腐った海の匂いがする。とかくさん。お、あ、間を取ってとかくさんでどうでしょう。好きにしろ。待って。うわあ、すごいすごい。広いですよ。ホテルみたい。トカクさん、ベッドどっちどっち？ごめん、勝手に寝ちゃった。構わないけど。切れ味の悪い刃物傷か？見せて。いや、その気持ち悪いし。スカートまくってみろ。いいよ。事故で長い間入院した時の傷で。わかった。意地悪なんだ。あら、もうついてる。佐賀江春樹だ。よろしくな。ちょうどよかった。お前さ、
犬飼伊助よ。ごめんごめん、犬飼伊助。お前リムバ持ってんだろ。私忘れてきて。どうしよう、イラッとする。伊助様って呼んでよ。お、伊助様、リムバ貸して。私半端に爪取れちゃってさ。残念、私の爪ジェルなんで。へえ、ジェルはどうだろうな。あ、爪薄くなるだろう。賛成しないぞ。うん、でも綺麗だな。ねえ、伊助って名前変じゃね。変じゃないわよ、かっこいいわよ。他の部屋もチェックしておくか。お風呂お先にいただきました。あ、何？天子？春も行きます。必要ない、ルームメイトは助け合うものなんだよ。必要ない。黒組の皆さん、天子のお時間です。おやすみなさい。おやすみ。小学生か、なぜここにいる。違う、この子は我々と同じ10年黒組の転入生だ。クラスメートなの？よろしくお願いします。私は出席番号9番、生ためちたる。僕は4番の霧ヶ谷棺です。よろしくお願いします。こんばんは、天子です。ん？ごめんごめん。佐賀江春樹、到着していたか。ん？私を知ってるのか。消去法だ、お前は犬飼いじゃない。なるほど。伊助様は今シャワーだよ。悪いこと何にもできそうにない手だな。春は悪いことなんてしないよ。食うか、お前も。いらない。そう言わずに受け取れよ。ひゅん、いい反応。はるきさん、食べ物投げるなんて。ごめんごめん。右利きか。さあ、左かもね、両利きかもね。トカクさん、なんで喧嘩腰なの。美人は笑顔だよ、トカクさん。ほら。お前、匂いが。匂い？どうしよう、ハル、臭いですか。いや、そういうことじゃなくて、ホコリっぽいというか、くしゃみ出そう。ご存知ねえの。そういうのさ、日向の匂いって言うんだぜ。日が暮れたからやりに来たんだ。何を。自己紹介だよ。俺はバンバシンや。昼間の女は真昼だ。うれしくない。嫌だ。日向の匂い。はい、口チャックね、お話禁止。立場が違う人間同士はお互いのことを理解しない。オッケー、だから話をするな、無駄だ。お前らさ、今からバイバイする人間の中身を知ってどうするんだよ。世の中には知らない方がいいこともあるのよ。
一ノ瀬。はい。これ見当つくか。なぞなぞ？ヒントとかは？ない。すまない。忘れてくれ。でも、もし春が決めていいのなら、許しがいいな。世界は許しに満ちているってどうかな。そんな答えあるわけないし。だからもし春が決めるならって話ですよ。違う、こいつは違う。一ノ瀬春は、どこまで頑張ってくれるかしらね。12人を相手に春ちゃんは楽しみだわ、今回の黒組。さーて、いよいよっすね。全てが始まるなんて私はまだ知らなかった。この体の中に熱く巡る血液、どんな意味があるというのだろう。逃れられない、ずっとまとわりついて、時には救いになり足かせになる。愛だとか情だとか足の惑い、いらない。この世はいつも生きるか死ぬかなのに、狂わされていく心はバードトゥース。お前の力で飛び出して切り開いて、孤独の中じゃ誰も手を貸してくれやしないで、無力可能性ぶつけて叩き起こして、誰も支配解答どうしても、俺は海馬先生。職業は私立17学園の教師だ。ダイス先生でもサイコロ野郎でも好きに呼んでくれて構わない。あだ名つけられんのは教師の宿命だからな。まあ、都学のやつにはそんな感性なさそうだがな。黒組ホームルーム。都学さん、テレビアニメ悪魔のリドルついに始まりましたね。そうか、よかったな。都学さん冷たいですよ。それじゃあ、月刊ニュータイプで連載している原作悪魔のリドルのコミックスが発売中なのは知ってますか？原作甲賀ユン、作画南方素直のコンビが暗殺者の少女たちを鮮やかに描く学園バトルロイヤルアクションだ。さすが都学さん。なんと2巻ではあの人とあの人が春に襲いかかります。悪魔のリドル原作コミック1巻と2巻、よろしくお願いします。